紹介するのは我々は地球人だという作品です。物語の始まりは巨大ショッピングモールパンゲアの開店前夜。地元の女子高生日野日野子、七八由美、春畑みみみの3人はそれぞれ全然違う理由で開店前のパンゲアに忍び込みます。ちょっと突然パンゲアは建物ごと地面を離れ、そのまま宇宙空間へと飛び出してしまったのです。この作品はそんな思わぬ形で宇宙を旅することになった3人を描く SF ドタバタコメディです。パンゲアで出会うまで全くの見ず知らずだった3人なので、宇宙へと飛び立った直後は置かれた状況の特殊さも重なって衝突ばかりだったのですが、徐々に環境にも慣れてきて、また宇宙を旅する中で新たな出会いもあり、3人は少しずつ打ち解けていきます。今後物語が進むにつれて3人に行く先にどんな冒険が待っているのか、どのように友情を育んでいくのか、そしてそもそも地球に戻ることができるのか、いろいろなことが楽しみな作品です。